12月10日の毎日動画を撮ります。どうも、動画を見ていただきましてありがとうございます。新井健二です。今日もですね、今日が最終日、プロモーションの一応前半最終日ということでですね、ノウハウ提供の動画の打ち切り、 LP の締め切りの日でした。はい、ご協力いただいた皆様ありがとうございました。本当助かっております。はい、でその作業をちょっといろいろやったりとか、準備しないといけないものを作ったりとかしてました、今日は。で、ここが大事な話なんですけど、一応シェアしてくれた方々に、僕ちょっとお手紙っていうほどのもんでもないですけど、シェアのお礼とさせていただきまして、ちょっと似顔絵をね、描こうと思ってるんですよ。どんな似顔絵かっていうと、これね、私の友人のですね、ハクちゃんの似顔絵、わかります？こんな感じ。これはね、鳥山明の、ドラゴンボールを、オマージュというかしまして、こんな感じでですね、皆さんの似顔絵を作ろうと思ってます。シェアしてくれた方々ので、男性はドラゴンボールの悟空をモチーフに、女性は、鳥山明のですね、あられちゃんをモチーフにですね、お礼の、言葉を添えて、シェアのプレゼント、シェアのプレゼント、お礼ですね、お礼を送らせていただこうと思ってます。ところがですね、この似顔絵、1人20分かかります20分ほどかかりまして、1時間で3人、1日、8時間やったとしても3パ24で24人、これマックスでもう腕かき続けて24人ですね。でもそれを見越し、休憩入れたとしても、20人、15人から20人、最低15人やとして考えたら200人なので、10日220人なので、ざっと2週間ぐらいかかるんですね。マックス働いて2週間、2週間やと、で今ちょっと予定的に言うと、12月末までに1本漫画仕上げないといけないのと、12月末までに1本漫画仕上げるのと、今他の仕事が、動画編集の仕事が2本あります。で、あとっていうと、パッケージの仕事ももしかしたら入ってくるかもしれないっていう4本の仕事が今僕の元にありまして、今12月の10日でしょ、ということはあと20日しかないわけですよ。いかにしてこの4本を仕上げるかっていうのが今僕の課題です。僕やったらできるでしょうと、はい、見越してですね、マックス働いていこうかなと思ってます。つまり何が言いたいかというと、12月中にお礼を仕上げることは不可能だという感じなんですね。なので、1月1日から、1月14日までの、この期間にですね、少しずつ仕上げていこうかなと思ってますので、1月中にはシェアのお礼を送らせていただけるかなと、それをもって年賀状とさせていただく方もいるとは思うんですけども、どうぞよろしくお願いしますと、少しの間お待ちくださいということで、はい、1ヶ月ほどね待ってくださいっていう感じです。はい、ちゃんとね、お礼もさせていただきます。お礼もさせていただくっていうか、ちゃんとお礼は言いますちゃんと言います。はい、今回のプロモーション、本当にありがとうございました。引き続きですね、
僕プロモーションあと2週間、僕個人でのプロモーションが2週間あるので、それに向けて頑張っていきたいと思います。また結果報告は最終日にしようと思っているので、あと、まあ、13日後ですねにしようと思ってますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。